아오키가하라 주카이에는 자연의 아름다움과 잔혹함이 공존하는 공간이 있다. 그곳을 존이라고 부른다. 霊にはね、2種類あるんですよ。はい。まず人間界にね、とどまっている微浄化の霊。はい。で、霊の世界に行っている霊、霊現象をね、追い求めるっていうのは未浄化の霊なんですね。ああ、このようにまだ残されてる霊っていうことですね。要するに死んだ人間の数だけ霊がいるんですよ。ということは心霊スポットだけにいるじゃなくて、はい。ほとんどの霊は霊界にいるわけです。ああ。で、その中で救われている霊は、はい。いいんですけども、残念ながら救われてない霊っていうのは人間界に戻ってくるんですよ。で、それで心身に人間に取り付いて憑依して、いろんな症状を起こす、人生にいろんなね影響を及ぼすわけですね。ああ、そうですよね。私はね、そういった条例する力があって、でその仕事をしてるんですよ。人いた。人。なんかどれだけ辛かったか想像できないんですよね。ここで首つって2年ぐらい前から。たくさんの人だからもう見つけてるんだけど、そうしてないですよね。深すぎちゃって。でも多分骸骨になっていることから見ると、結構前からですよね。いや、もう去年の春だったかな。首落ちる前の状態からね、なんか見つかってたらしいんですけど、カバンの中とか身分証とかはなかったんですか？生年月日とか分かったから、私の動画でね、ご家族に探すって、一応名前のイニシャルと生年月日と、ご家族が見つかればね、人によってはね、毎週観察して撮影して、そして死体を見せるイベントかなんかで。いや私はできればね、ご家族にね、返してあげたいってあるんだけどね。なんかここ来る前には、仏様に会ったら怖いなと思ってますか？それよりなんか悲しいですよね。いや、私もね、怖くないですね。やっぱ悲しいですよね。本当にその人が死ななきゃいけないような理由があったのかってことですよね。やっぱり人間っていうのはほら、生きてる間っていうのは、やっぱ変化があるんですね。で、死のうと思ってたんだけども、その変化があって、それを死のをやめると。でも死んでしまったらね、もうその変化がないんですよ。そうですよね。苦しいまんまの状態でね、魂が残っちゃうから、だから救われないんですよね。だから命がね、やっぱり人間必ず死ぬんだから、最後までね、やっぱり頑張って生きるって、魂の力になるし。そうですよね。아까 전에 우리가 아침 8시에 만났거든요. 지금이 1시가 됐네요. 되게 힘든데 그래도 뭔가 색다른 경험이랄까? 색다른 경험이 너무 강력해요. 자극이 진짜 너무 심해. 이거는 진짜 심하다. なんか1回ぐらいは車に寄るのかと思ってて何も持ってこなくてすいません、マジで。申し訳ございません。 일단 한번 돌아가서 물 보충하고 그 다음에 다른 곳 스팟을 가려고 하시는 것 같아요. 휴게소인가 보네. 휴게소.
これが私初めて見た時衝撃だったんですよ。命は親からいただいた大切なもの。まあ今ねその、はい、 YouTube でもはい、心霊現象を求めてはい、まあ、心霊スポットに行ったりしてね、はいされてますけども、はい、霊を証明するっていうのはね、はい、まあ例えばほら霊能者であれば、はい、霊能者が霊がいますよって言ってもそれは証明できないわけですね。そうですよね。要するに、ね、相手の方はその霊能者力がないわけだから、はい、条例の場合は、はい、じゃあ体に痛みが、ね、ありますよと、はい、病気でこういった症状がありますよと、はい。でそれを触ることなく条例で軽くだったら、それが霊でしたよって証明ができるんです。まあ、要はね、その人間界に残っている未浄化の霊っていうのは、はい、やっぱりいろんなね、その例えばラップ音を、ね、出したり、はい、まあ、ドアをなんかこう、物を動かしたりっていう、そういったね、はい。霊現象を起こすってことがあるんですね。本当に動かしてできるんですか、霊って。なんかね、よく動画で見るとそういう、あれがありますけども、はい、例えば車椅子が自動的にね、うんうん、誰もいないのにこう動いたとか、はい、やっぱり霊、やっぱりその未浄化の霊をね、はい。そういった現象とか起こしたりしますけども、そういったね、霊とかも条例すれば全部収まりますので、じゃあここから入ってまた100メートルをずっとはい、見事に沿っていくはい、わかりました。ここも団地ですね。感じですね。まあ、この辺りにやっぱり霊がいっぱいいますね。この辺り、ええあ、今感じているんですか。もう体にどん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 ね、あ動きました。喋ったりしてますか。いや、私の場合ほら、もう霊が体について、はい。でその感覚ですね、まあ、今ちょっと頭がちょっと、ああ、そうですか。これはね、300メーター行くとね、スタッと収まるんですよ。ああ、これやっぱりないんですね。自分が一霊能力があるっていうことは分かりましたか。他の人とこれが違うなっていうことはあったんですか。まあ、小さい頃よく霊見えたんですね。ああ、見えたん。もう霊がいるのは当たり前だったんで、基本的に霊っていうのは、はい、見えないんですね。はい。まあ、そういった霊能者が見えるといるんだけども、その霊を体で感じてるんです。ああ、えじゃあその能力って遺伝ではないですね。多分ね、全然うちの父は、全然ほら無神論者だけど、えなんか日本にいろんな神様いるんじゃないですか。えどう思いますか、神様っていうことを。やっぱりその人間をね、はい。作った神様ってやっぱりいると思うんですよ。要するにこう地球がね誕生するのに46億年経ってるんですね。はい。でそしてその中でほらもう生命が誕生して、人類が生まれて、でその人間だけのやつは魂があるんだ。よくほら動物霊とかなんか霊能者いますけども、基本的にねその魂があって霊を持っているのは人間だけなんですね。動物幽霊は見たことないんですか。基本的に動物はその人間のようなね、そういった霊的な要するに生命体というかね、霊を持ってないんですね。魂がない。魂がね。だってほらね、人間はほら動物を殺して食べてるわけですよね。そうですよね。確かに。日本で一番怖い霊って何の霊ですか。要するにね、一番怖いのはほら命に関わるような病気を起こす霊ですね。人間だから突然にほら死んじゃうようなことがありますよね。そうですよね。霊が飛びついて、でそれ突然死することもあるんですよ。やっぱり幽霊ってだから殺人もできるということですね。そうだからね、霊っていうのは人コントロールない人が、はい。罪に変わることないんで。なんかある。これマルキンだ。はい。マルキンって言った標石がね4箇所あるんですよ。丸の金ですね。はい。4箇所、これマルキン4っていうところですね。これ何を目指してますか。昔のやっぱりその道しるべですね。道しるべ。樹海散策では有名な標石ですね。
あ、人いた。人、本当だ。若い人。なんだろう。探索者。一応これ廃道なんで、これずっと行くと。ああ、また人いますよね。いうことね。でも探索より散歩みたいですよね。散歩ですねはい。入るでも結構人来ますよね。うん。遊歩道とつながってるんで。あまだ新しいんですよ。あ、ずっと奥まで出てますよね。そう探索者のものか、まあ、知らんじゃない。はい。深くまで入ってますから。そうですよね。結構奥まで出てってますよね、これは。ちょっとこれはね、まあ前もそうだったんだけどね、はい。ひょっとしたら、この先にね、主がいるかもしれない。あ、ここで切れちゃった。なんかビニールがあるし。前はね、この廃道をずっと行った時に紐を見つけて、それでその先にね、はい。ご遺体があったんですよ。ああ、それは珍しいですね。初めてですね。なんかあれ、人だと思いました。ああ、あれ。はい。えはい、びっくりした。いやこのゾーンはね、結構多いんですよ。ああ、ここには結構。遊歩道から100メーターぐらいだよね。ああ、ここが探知場で一番見つかるところ。見つかるところ気のせいかもしれないんですけど、ここはなんかですね。幽霊たち結構いるんじゃないですか。いますね。よくわかんないんですけど、僕は空気が重いっていうか、そういう感じがします。先ほどはなんか散歩してるみたいな綺麗な気持ちだったって言ってたら、こっちはちょっとなんか重い気がします。氷結の売店のね、はい。おばちゃんと話すことがあって、50人ぐらい見つかってないんだって。いや、50人。そういう話を聞きましたね。男性のほら、マスターベーションの。これって何ですか。要するにオナホって言って要するに男性のほらマスターベーションする。ああ、そういう通知だったんですね、これね。あそうこれで。あー、これ不自由に近いください。ただし使用後一度あなたを。いやたまになんか情報とかじゃなくて勘であっちにいそうだなと思って行ったら見つけた時もありますか。それが多いですね。それが多いか。樹海にほら入ってきてはい。2回目で見つけたんですよ。そうですよね。その時もあっちにいそうな気がするなって感じでしたか。なんとなくこう遊歩道からふわふわっと入ってきて、パンとこう連載色のねテントがあって、はい。でテントがあると思ってしたらその白いものがあったから見たら頭蓋骨だったんですね。はい。それで初めてその見つける警察に通報して、いつもにほら見つけるわけじゃなくて、はい。もう見つからずにね、ただもう見るだけ見て終わるっていうのは結構多いですよ。そうですよね。見つけたのが珍しいですよね。そうですね。これなんだ。ベッド？ベッドみたいですね。ベッドかソファーか。
変なもの持ってきたね。紐もあるし。なんか色とかで区別するとかはないんですか？もう赤とかね、黄色とか、青っていうのがね、はい。人工的な色になる、そこに何かあるんですよね。あ、ここもなんかそうですね。ビニール袋が。カバンのなんかこれカバン紐ですね。カバンの紐。なんかテントとスリッパ。はい。いや、すごいな。上着とタオル。ここはズボン。多分これはそんなに経ってないんですよね。そんなに経ってないんですよね。結構最近の。そしたらこの辺にいるかもしれないですね。手袋があります。手袋があって、これなんだろうな。手袋。靴下だ。靴下か。条例をこの場所を選んだ理由とかありますか？まあ基本的にその霊がいっぱいいるから、うん、まあ一体でもね、浄化してあげて救ってあげたいなっていう。はい、霊能力者とえ引用師は何が違いますか？基本的にその霊のかかり方っていうのはその能力者によって違うんですね。だそのまあ他の霊能者的なことはね、ちょっと私も詳しいことはわからないんだけども、はい。除霊と条例ってあるんですよ。条例と条例。除霊っていうのはね、はい。要するに霊と喧嘩して、はい。あ要するに追い払うのは条霊なんですあ、ね。はい。条霊っていうのは霊をね浄化して救うのがね、よりほら条霊の方がね、やっぱりその霊としてはね、まあ救われるわけだから。そうですよね。私の条霊はね、はい。波長が合えばはい。浄化されますんで、はい。見てる人が。見てるだけでも、はい。じゃあ私も一緒に条例できるということですよね。そうですね。波長がね、うまく。はい。条例することによって救われますから、まあ一体でもね、浄化してあげて救ってあげたいなという。